どうも、こんにちは。タムジョーと申します。よろしくお願いします。ということで、やっていきましょう。いやー、今日はですね、なんで、タムジョーが、箱根駅伝を目指したかっていうのを、真面目に話していこうかなっていうふうに思います。僕はですね、小学校4年生の時に、陸上を始めたんですけども、その時は、千葉県の小学校で、部活ではないんですけども、みんなで楽しもうって感じで、小4、5、6やってたんですけども、学校ではですね、僕ね、実は一番早かったんですよね。で、一番早くて、走るの楽しいなっていうことで、ずっとやってたんですけども、中学に入る前に僕ちょっと事情があってですね、千葉県から兵庫県に転校することになったんですよ。で、転校というか、兵庫県に行くことになって、で、兵庫県の中学校に入って陸上を始めようっていう風に思ってたんですよ。で、なんですけれども、その兵庫県の中学校の部活なんですけども、長距離部員がですね、僕の代は僕ともう一人2人しかいなかったわけなんですよ。で、全体で長距離が5人ぐらいしかいなくて、で、俺、僕その時入った時に少なくねっていう風に思ったんですよ。で、でも陸上好きだったので、始めたんですけれども、でもなかなかね、今まで結構100人ぐらいいたんですよ、小学校の時は。で、100人ぐらいでみんなでやってたんですけど、5人ってなると、やる気がないわけじゃないんですけど、めちゃくちゃ頑張っても、ね、県大会の予選に行けたぐらい、県大会に出場して、そこで落ちるぐらいの、成績だったんですよ。で、しかも5人ぐらいしかいなくて、その先輩たちだったんですけど、先輩たちが卒業したらもう2人しかいないんですよね。なので、駅伝もやりたかったんですけれども、駅伝は1回も、できなかったんですよ。で、月日が経ってですね、中3の、夏休みですよ。中3の夏休みに、僕、総体があってですね、最後の。中3の夏休みに総合体育大会、もう最後のトラックのレースがあったんですよ。で、そこに出場したんですけれども、僕、市内大会で、結構貧血気味っていうか、そんな伸び悩んでて、もう貧血気味だったんで、全然、いい成績残せなくて、で、その時1500m がギリギリ5分切ったぐらいだったんですよ。で、5分切って中3だったら結構遅いんですよね。なので、もう総体で予選落ちしまして、県大会にも行けないで終わってしまったので、で、しかも2人しかいないので、駅伝もできないということで、僕は1回中3の総体が終わって夏7月に、もう引退したんですよ、僕実は。引退して、じゃあもうこれからちょっと勉強して、兵庫の、高校に入ろうかなっていうふうに思ってたんですよ。で、なんですけれども、その、7月、8月の、夏休みの期間にですね、僕は千葉県の、おばあちゃん家があるんで、千葉県のおばあちゃん家の方にちょっと、行こうってなって、行ったんですよね。で、久しぶりに会って、で、その時おじいちゃんと一緒に、じゃあ、久しぶりだからさ、外散歩しようぜって話になって、外散歩したんですよ、二人で。そしたらですよ、これマジですよ。マジの話、ね、二人でおじいちゃんと散歩してたら、で、向こうから自転車で、ブルーンってチャリンチャリンって来たんですよ。で、したら、おぉ、タムジョーみたいな感じで言われたんですよ。で、見たら、ね、その時、小学校の時に一番仲良かった友達の親友のタケだったんですよ。タケっていう友達だったんですよね、親友の。で、タケで、タケじゃんと思って、なんでいんのみたいな、なって、いや、逆にお前なんでいんのみたいな、なって、いや、今日ちょっと帰ってきてんだよね、みたいな、言ったら、マジっつって、じゃあちょっと3人で散歩しようぜってなって、僕とタケとおじいちゃん3人で、ね、ちょっと散歩することになったんですよ。で、その時に、ね、小学校の時ね、もうずっとね、タケと遊んでたんで、2人で。もう本当に、ね、2人でね、毎日ね、朝10時になったらね、電話かかってきてね、あ、もしもし、今日遊べる、タムジョ今日遊べるみたいになって、遊べるよ、じゃあ今から遊ぼうぜって言って、2人でサッカーとかしたり、公園行ってね、サッカーしたり、で、あと2人でですよ、2人でドッジボールしてたんですよ。2人だからもうキャッチボールですよね、キャッチボールしたり、で、あと遊戯王カードで遊んだりね、2人でずっとしたんですよ。で、もう電話番号覚えてるくらい、仲いいんですよね。04これはピーやっとこう。やっとくんですけども。で、そのタケと、二人でね、散歩してたんですよ。そしたら、ね、その時、タケも陸上やってて、で、それはちょっと知ってたんですよ。なんですけど、ね、中学校の時に、ね、3000メートルが8分台に行ってる中学生は、もう神様なんですよ。神様みたいな感じなんですけれども、そのタケは、3000メートルが
8分58秒だったんですよ。で、マジかよと思って。で、小学校の時は僕、1番で、で、竹がまあ2番になったんですよね。で、まさかその竹が、もう追い上げてきて、まさかの8分台の神様に乗ってて、マジかよと思ったんですけど、そこでなんか、マジ、これからなんか目標とかあんのみたいに聞いたら、まあ、駅伝があるから、まあ、駅伝でいい結果残したいみたいに言ったんで、いいな、駅伝。俺もマジで駅伝やりたかったんだよね、っていう風に事情説明したら、竹が、じゃあ、明日、中学校の練習あるから来なよ、みたいに言われて、え？行くよ先生行くよっつって、二人で、次の日、タケと二人で、僕、中学校の練習行って、で、なんか一緒に走ったんですよね。みんな、ね、小学校の時の友達も何人かいたんで、お、みんな久しぶりみたいな感じで、で、まあ知らない人も、わー、タムジョーって言うんだよ、よろしくーみたいな感じで、みんな走って、で、そしたら、まあね、一ヶ月ぐらい走ってなかったんですよ、もう引退してたから。一ヶ月ぐらい走ってなかったんですけれども、ね、その中学校の先生がね、君、いい走り方するね。みたいな感じで言われて、あ、本当ですか？ありがとうございます。なんですけども、僕、ちょっと、貧血とかで、まあ、走れなくて伸び悩んでたんですよ、みたいな言ったら、その中学の先生がですよ、いきなり僕、初めてなんですよ。なのに、なんか、ちょっと来てよって言われて、車の中連れて行ってもらって、で、そこになんか、鉄剤とかがあったんで、その鉄剤をもう、もらったんですよ。で、これ飲んだら、貧血が治るから、これ飲んでみたいみたいに言われて、ありがとうございますみたいな感じで言って、そっからもう走るのが楽しくなっちゃって、もう次の日も、その次の日も、また次の日も、ね、ずっとね、中学校の練習行ってたんですよ。ね、そしたらもう、で、もうそろそろ帰ろうかなって思ってたんですよね、兵庫に。そしたら、まあ、竹と二人で、まあ、ずっと話してて、いやー、俺も駅伝やりてえ楽しいなっていう風に話したら、その竹が、タムジョーもこっち来て一緒に駅伝やろうぜ。みたいな感じで、まあ、ちょっと冗談っぽく言ったんですよ。で、その時に、俺マジやりたいと思って、本当に走るの好きで、本当になんか箱根駅でも見てたんで、本当にやりたいなと思って、やるわっつって、その日の夜ですよ。その日の夜僕は親に電話しまして、もしもし、俺ちょっと転校するわっつって、ガチですよ、これガチ。親に転校するわっつって、だからちょっと荷物送って、みたいな言ったんですよ。で、それで、マジで、もう、兵庫には帰らず、もう千葉県に残って、マジで転校して、もう異例ですよね。もう、だって中3の夏って言ったらもう、進路を決めないといけない時期じゃないですか。でも大体進路も確定してる中、で、その時期に引っ越ししてきて、で、もうね、もうその、まあ、先生もね、優しいのね、その中学校の先生も、ね、僕はね、竹と同じクラスで、しかも竹の隣にしてくれたんですよね、僕のことを。だから、もうめちゃくちゃ嬉しいなってことで、もう本当に学校生活、千葉県で、送ることになったんですけども、で、そこでですね、まあね、まあ、それ遡って、もうすごい練習してたんですよね。僕、二人、竹と二人ですごい練習してて、で、練習が終わった、中学校の練習が終わった後も、竹と二人で、なんか坂道のコース行って、二人で坂道ダッシュとかして、ね、僕を鍛えてくれたんですよ、竹は。もうめっちゃ優しくてね、って、もう中学校のエースで優しくて。で、まあ、そんな中で、まあ、市内駅伝があったんですね。柏市の駅伝があって、で、その時、まあ、僕はまあまあ、全然実力なかったんで、B チームに、出場させていただいたんですよ。で、B チームのアンカーで走って、で、竹とか、まあ、他6人は、A チームで、なんと、県大会出場になったんですよ。まあ、県大会はまあ、いけるだろうな、みたいな思ってて、まあ、県大会行って、まあ、僕 B チームで、いやー、竹と一緒に助け繋ぎてえなーと思ったんですよ。で、そこから、めっちゃ練習して、ね、約1ヶ月後の、ね、県駅伝、なんと、僕ね、A チームのアンカーをね、選ばれたんですよ。でね、竹はですね、3区になってですね、まあね、6人で助け繋いで、まあ、県大会、県駅伝が始まったわけなんですけども、ね、4位までが関東駅伝に行けるわけなんですよ。だから、まあ、関東駅伝行けたらいいね、みたいな、ね、でも、頑張ろうぜ、マジでみんな、俺もマジで、駅伝楽しいし、マジでみんなで頑張ろうぜ、みたいな感じで行って、で、そんな中で、1区が7位ぐらいできて、で、2区が4位ぐらいになったんですよね。で、3区竹。で、僕、その時ちょうどアップの時だったんですけど、で、ちょっと竹の走り見たいなと思ったんで、まあ、ちょっとね、竹ちょっとアップしながらだけど、ちょっと、競技場入ってきて、たすきリレーなんで、競技場のとこちょっと見てたんですよ。そしたら、ね、1番で、ね、竹が入ってきたんですよ。で、その時、マジで鳥肌立って、え？1位と思って、やばくねと思って。で、僕その時、実力的にはね、やっと3000メートルを10分切れるぐらいだったんですよ。だから、やばくねってなって。逆に、結構プレッシャーになって、やばいじゃんマジ1位ってなって、で、その次4区が1人抜かれちゃったんですけど、2番で。で、その次5区も2番で帰ってきたんですよ。で、5区が2番で帰ってきて、で、僕の番じゃないですか、次、6区。で、もう、4位までが関東なんで、で、2番で助けもらいました。で、走りました。で、テンション上がってるから最初の1キロめちゃくちゃ速いペースで走って、もう2分50ぐらいだったんです。
ですよ。で、10分切りの選手が2分50で入ったもんだから、めちゃくちゃバテて、でその1キロの時に、僕ね、ちょうどね、抜かれちゃって、で、3番になったんですよ。やばいやばいって。でも、4番までが関東だからと思って、走ったんですよ。走ったら、ね、2.2 キロ地点で、また抜かれちゃったんですよ。うわぁ、やばいぞこれと思って、4位になって。でも、その時もそんな余裕なくて、きついけど追いつきたいけど追いつけないみたいな感じで走ってて、でそれでね、やっと競技場入ってこれてラストってなった時に後ろ見たら5位がいるんですよ。後ろにやばいと思って、走るぞ走るぞつってめっちゃ走って、でもうなんとか抜かされないで4位でゴールした瞬間に5位が入ってきたんですよ。危ねえと思って、後で結果見たらね、5位と1秒差、危ねえ、マジ心臓バクバクってなったけどね、みんなで関東決まったよっしゃーみたいなって超喜んで、お前マジ危ねえよみたいな感じで竹で話して、いやでもマジで楽しかったわーっつって、いやまあみんなとね関東行けるの嬉しいわみたいな感じで、ね、竹のおかげでって言いますか、まあ、竹のおかげで行けたんですよね。でまあ関東行けるの話はまあまた今度しようかなと思うんですけど、まあそれもあってですね、まあ、進路どうするかってなって竹が、まあ、市船に行きたい、市立船橋高校にね行きたいってなって、で俺も行きたいし、市船めっちゃ名門だから行きたいし、しかも竹と一緒に陸上がしたい、だから僕は市船に行きたいですとその中学の先生に言ったんですよ。そしたらそのね、たまたまですよ、その高校のその当時の市船の監督がですね、中学校に来ていただいて、で竹の勧誘に来たんですけども、その時に中学校の先生が話してくれたんですよ。でこういうやつがいるんですよ、タムジョーってやつがいるんですよみたいな感じ言ってくれて、で僕とあだ、その竹と僕とあだもう一人いるんですけど、3人でね学校見学だったりね、市船の練習会とか行って、でなんかもうなんか撮ってくれるみたいな話になったんですよ。え、マジありがとうな竹ってなったんですけど、本当はね3人で行く予定だったんですけど、ちょっとね竹もねちょっといろんなね家庭の事情がありまして、ちょっとね行けなかったんですよね、市船には、残念ながら。でまあ竹は、まあ、千葉県内の違う高校に行ったんですけども、僕と2人、まあもう一人の方で、市船2人で行ったんですよ。でまあでも家近いし竹とね、だから、で、箱根駅伝マジで出ようぜっていう話を竹として、高校は違うけれども、ね、箱根駅伝、ね、二人で同じ大学入って、で、竹と二人で一緒にたすきリレーしようぜっていうふうに、その時約束したんですよ。で、だから、まあ、違う高校だから、まあ、俺はすぐ竹に追いついて、竹を倒すぐらいまで強くなって、大学でまた会おうぜ、みたいな感じで話したんですよね。で、僕はまあ結構市船でビシバシ鍛えられました。ビシバシ鍛えられて、まあ辛かったですけど、ね、だんだんそのおかげで僕もタイムをね、縮まってきて、もう成長して結構ね、伸びたんですよ。なんですけど、その竹はちょっと1年目で怪我してたんですね、足。足か骨盤かなんか怪我してて、でちょっとなんか全然走れてなかったんですよ。で、その時に、まあ、たまに竹に会う機会があったんですけど、おい、もう、なんか、竹怪我してるうちに俺どんどん強くなって、俺もっと、なんか、どんどん上行っちゃうわみたいな感じで、なんか言ってたんですよ。で、竹も、もうちょっと待っとけみたいな感じで、俺も、マジで、俺に逆に追いついてみろよみたいな感じで僕言ってたんですよ。で、なんですけど、1年経って、2年生になっても、なんか全然、竹が復帰できないってなって、で、まあ、そろそろ、竹、ちょっと心配になって、僕は結構順調に言ってたんで、竹のことちょっと心配になって、竹大丈夫みたいな感じで言ったら、なんか電話でですよ、電話で。そしたら、なんか、ちょっと怪我が治んないから、なんか、手術するんだ、みたいな感じで言って、え、手術と思って、あ、そんなひどいのかみたいな、なって、でも、竹の手術の日に、僕と、その中学校の、恩師の先生と、二人で車で、竹の、手術に行って、マジで、成功しますように、つってお願いして、まあ帰ってきたんですけど、その手術は、なんと、成功だったんですよね。で、成功して、ああ、治ってよかったな、竹、みたいな。治ってよかったよ、つって、じゃあこれからもうちょっと練習して、早く一緒に走ろうぜ、みたいな。言って、じゃあ分かったってなって、で、そこでまあ、ね、僕も練習頑張ろうと思ったんですけど、その1ヶ月後くらいですね、また竹から電話かかってきまして、で、どうしたんだよ、つったら、なんかやっぱり、あんまり、状態が良くないわ、っていう風に電話が来て、あ、そうなの？でも、まあでも、まあ手術したばっかりだし、まあゆっくり治せばいいんじゃない？みたいな。言ったんですよ。そしたら、いや、まあそうなんだけど、陸上やめようかなって思ってんだよねって言われて、でその時にえと思って、竹と二人で、同じ大学入って
たすきを箱根駅伝でつなごうって約束したんですけど、タケからそういう決断が来た時に、なんかすごい、僕も悔し、なんか悔しいっていうか、本当になんか悲しくなったんですけど、でも、もうそれはタケが決めたことだから、まあタケの事情も知ってましたし、そっか。わかった。じゃあまた、なんかあったら、連絡してな、みたいな感じで、言ったんですよ。でも、その時に、どうしても、僕はタケに直接会いたくて、で、タケのとこ行ったんですよね、僕。で、タケ呼び出して、外に。で、タケと話して、俺、マジで、本当に、俺自身も悔しいけど、でも、それはタケが決めたことだから、俺は止めないって言って。でも、その代わり、タケが無理だった分、俺が一人でも箱根目指して頑張って箱根駅伝出るから、その時は、応援に来てくれよって僕言ったんですよ。だから絶対タケのために箱根駅伝は絶対出ようっていう風に思って、その高2の秋ぐらいに、もう強い思いっていうか箱根駅伝に絶対に出たいっていう意志が固くなったんですよ。もうタケのためっていうか、タケの思いも、タケのおかげで僕は陸上を始めたっていうか、箱根駅伝に向かって高校にも行きましたし、箱根駅伝に本気で向かうっていう意志が強くなったんですよ。だから今度は僕が恩返ししたいなっていうふうに思って、絶対に僕一人でも箱根駅伝に出たいっていうふうに思ったんですよ。それが僕が、箱根駅伝を本気で目指そうと思った理由ですね。はい。ちょっと話長くなっちゃいましたけれども、まあ、こんな感じでですね、タケ君の話もまだまだたくさんあるんですけれども、本当に、タケっていう友達以外にも、もうその中学校の先生だったり、まあ、親とかね、他の仲間とか、ね、たくさんの方に、支えてもらって、まあ一度だったんですけれども、ね、大学で箱根駅伝に出場することできて、その時に、中学の先生と、もちろんタケと、その中学のね、同期の仲間がね、僕の応援に来てくれたんですよ。その時もうマジでなんか、泣きそうになって僕も、でも箱根、マジで頑張ったな、みたいな感じ言われて、それでね、みんなありがとうなって思って、箱根駅伝、まあ、達成することできて、今に至るって感じですね。で、そう、今なんですけど、ね、タケも足治って、今バリバリ走ってるんですよ。街中っていうか、まあなんか、今日トレーニングしてるんですよ。なんか知んないけど。だから、お前、もう走れんのかよみたいなって。じゃあ今度走ろうぜって言って。今度、俺 YouTube やるからさ、一緒に出ようぜみたいな。一緒に出てさ、一緒に走ろうぜみたいな言ったんですけど、無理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 みたいな感じで言うんですよ。でもツンデレなんですよね。だけど、今度絶対ね、タケを出演させてやろうと思ってるんですよ、僕はいつか。だからね、タケ見てるかお前、もう絶対出演しろよお前。そのためにね、僕もね、有名に、なってですね、みんな、皆さんを盛り上げていけるように、僕はね頑張ろうかなというふうに思っております。で、ということで、今日はこれぐらいにしておきましょう。まあこんな感じの話はね、ここからまた、できればいいなというふうに思っているので、皆さんこれからもお楽しみに。ということで皆さん見てくれてありがとう、ありがとう。次回もよろしく、バイ。高評価よろしくお願いします。ではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。